いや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 、どうもこんにちは。いやー、先ほどは本当にいろいろとすいませんでした。いや、あれですね、本当なんていうか、もう、傘全く意味をなさないですね。これですね、もう本当ね、すごいね、これ、400円もした傘なんですよ。その400円もした傘がね、こんな風にね、もう、粉々になるぐらい、本当ね、台風というのは悲惨なんですね、本当ね。恐るべし台風19号ですね、本当ね。はい。で、マックがあります。マックもやめております。マックもやっぱ台風の影響か、マックも中止したのでしょうか。はい。ということでね、はい。で、いつも通ってる、はい。ガスト、今頃やってるはずなのに、ガストも注演してます。はい、はい、注演セット